二宮和也です。みんな秋服の準備進んでる？突然ですが、私二宮、大人の女性に嬉しい高コスパブランドを発見いたしました。その名もクリーコンフォルト。今日はこちらのブランドの秋の新作アイテムの中から私が厳選した6点を中心にこの秋着たいコーディネートをご紹介します。全アイテム1万円以下で買えちゃうお手頃価格で大人世代におすすめのアイテムばかりですので、ぜひ最後までご覧ください。それでは行ってみましょう。セットアップってコーデを考えなくていいから本当に楽ちんだよね。でもさ、ちょっと考えてみて。楽ちんなだけなら上下スウェットでいいわけで、やっぱおしゃれに見えなきゃ意味がないのよ。ってことで大人世代の切実な体型のお悩みをしっかりカバーしてくれながら、おしゃれ見え間違いなしなこちらのセットアップのご紹介。まずはトップス、バックラインニットポンチョ、カラーはグレー、サイズはフリーサイズを着用しています。なんといってもこのシルエット、身幅の超ゆとりあるシルエットのおかげで大人世代が気になるお腹周り、そしてヒップ周りも綺麗にカバーしてくれます。身幅はなんとぐるっと一周約170センチもある。フリーサイズだって心配無用です。ただね、こういうトップスは体型カバーはしてくれても、それと比例してやぼったさも森に持ってくれちゃうのが常。でもこれは落ち感の出方やボリュームの出方、どれをとっても程よく品があると思わない。素材のポリエステル、ナイロン、アクリル、ウールがブレンドされていて、ニットの質感が醸し出す温かみはそのままに、かといってほっこり見えすぎないバランス感が絶妙な一枚です。袖部分が細く目の詰まったリブ編みになっていることで、ボディのゆったりシルエットとの対比が生まれ、全体をしっかりと引き締めてくれるのも華奢見えさせてくれるポイントです。そしてボトムスは同素材のバックラインリブニットスカート、こちらもカラーはグレー、サイズは S サイズを選びました。素材はトップスと全く同じですが、こちらはしっかりと縦ラインを強調してくれる幅のあるリブ編みが特徴。フロントのセンターにはスリットも入っていますので、足さばきを邪魔することなく小柄さんでもブーツと合わせやすいディテールです。そしてトップスとスカート、バックスタイルにひとひねりあるんですね。じゃじゃーん。バックにはどちらにもアクセントになるステッチが入っています。私が選んだグレーにはイエローのカラーライン、実はこれボディのカラーによってそれぞれのアクセントカラーが違います。このグレーの他にネイビーとベージュの展開もありますので、気になる方はそれぞれチェックしてみてね。もちろん上下別々の他のアイテムと合わせても着回し力抜群。まずはスカートの着回しをいくつかご紹介。上下ニットの組み合わせじゃまだまだ暑い日もありますからね、トップスを軽めの素材にチェンジするだけで軽やかな印象に。まずはシャンブレーシャツと合わせてみました。グレーとブルー系カラーは高見え効果もバッチリ。足元はブラックのショートブーツにチェンジしてみました。セットアップの時にはトップスをアウトにして着ていましたが、シャツ素材であれば薄手だしフロントだけインしてもそこまでボトムスには響きません。足長に見せるにはやっぱりウエスト位置を少しでも高く見せたいですよね。フロントをウエストインするだけじゃなく、同じ寒色系の配色、カラートーンで合わせることで上下を分断しすぎないのも一つの方法です。カラートーンを合わせすぎて逆にメリハリがなくなると思うかもしれませんが、そこを補ってくれるのが上下素材違いにすることで生まれる奥行き感です。もちろんカットソー素材とも相性もバッチリ。みんな大好きカジュアルトップスの代表選手、ボーダートップスと合わせてみました。こちらもクリーコンフォルトの秋の新作、ボーダーワイドスリーブロンティー。私が選んだカラーはホワイト、ブラックのボーダーが入っています。サイズはフリーサイズです。袖口に向かってほんのり広がるワイドスリーブ、袖口にはシンボルマークの刺繍が入っています。着丈もしっかりと長さがあるのでアウトにして着た時も安心感バッチリ。生地はコットン 100%、 しっかりと厚みのある生地感で身幅もゆとりのあるサイジングなので、ニット素材のボトムスと合わせてもバランスが取りやすいアイテムです。首周りも詰まりすぎていないので、これからの季節シャツ類をインナーにしてレイヤードしても着られるし、逆にこのカットソーをインナーにしてニット類と合わせても OK、 長く活躍してくれる1枚です。これにアウターを合わせるならミリタリー系がやっぱりしっくりきますね。もっと厚手のコートの季節になってきたら P コートを合わせても可愛いかも。トップスを別のコーデに着回すなら、ぜひシルエットの綺麗なシンプルなパンツと合わせてスタイルアップを狙いましょう。こちらのパンツはビューティーストレートパンツ、カラーはブラック、サイズは S サイズを選びました。153センチの私が S サイズを履いてかかとギリギリの丈感です。お直しはしておりません。生地はポリエステル 100%、 ジョーゼット生地にありがちな変なテカリもなく少しマットな質感です。軽さがあるのにしっかりととろみがあることで落ち感も出てくれるので、履くだけで綺麗なシルエットに。ウエストのバッグにはしっかりとゴムが入っていますし、ストレッチも効いているのでとにかく履き心地は抜群なんですが、それだけじゃありません。このパンツには美脚見えが叶うポイントが
他にもあります。まずはフロントにもバックにも入ったセンタープレス、そしてわずかにフレアシルエットになっていること、これがゆったりシルエットのトップスと合わせた時にも小柄さんでもバランスよく履けてスタイルアップもできちゃう秘密。私ならここにハットを合わせて視線を高い位置に集中、さらなるスタイルアップを狙います。フレアシルエットのパンツだとちょっとオフィス使いには向かないかもという方はこちらいかがでしょうか。2バックテーパードパンツ、私は S サイズを選びました。153センチの私が S サイズを履いてかかとまでのギリギリの丈感です。生地はポリエステル 94% にポリウレタンが 6% 入っているので伸縮性もバッチリ。そして裾のサイドにはスリットが入っています。そしてホワイトカラーのボトムスで一番心配なのは透け感よね。実はこのパンツここまでペチコート入りなんです。ちゃんとヒップのところからここまで入っているので透け感気にならないと思いません？もちろん下着のカラーには注意した方がいいと思いますが、安心感があってありがたいよね。ウエストはフロントにタックが入っていることと、バックは嬉しいゴム入りなので腰からヒップにかけてのラインはゆとりを持って履けます。裾に向かって徐々に細くなっていくテーパードシルエットです。サイドにはポケットがあり、ヒップのポケットはフェイクです。ホワイトカラーって割と春夏のイメージを持っている人も多いと思うんですが、ダークトーンが多くなりがちな秋冬にこそ持っておきたいパンツです。ニットやスウェットを着るほどじゃない秋口にはシャツをしっかりインしてきれいめに履きたい一本。ジャケットと合わせるならインナーをプリントティーやロゴティーにして少しだけ遊びを足してあげるのが私流。もちろんボトムスがブラックでも全然 OK なコーデなんだけど、これがアイボリーになるだけで品の良さが出るのが不思議だよね。遊びのアイテムを入れても子供っぽくなっちゃうのは避けたい。そんな時にはボトムスのカラーがキーポイントになります。少しカジュアルに着たいならこんな感じでゆるっと着られるニットアイテムと合わせるのはいかが？明るめのグレーなら全身のトーンも明るくまとまるのでダークトーンに飽きちゃった時におすすめです。お次は私が大好きなチノパンです。大人世代に超おすすめなきれいめにもカジュアルにも履けちゃうチノパン見つけちゃいました。ストレートチノパン、カラーはキャメル、サイズは S サイズを履いています。153センチの私がヒールと合わせてちょうどの丈感なのでペタンコ靴で履きたい方はお直しをおすすめします。生地感的にもお直しはしやすいはず。素材はコットン 60%、ポリエステル 40% の混合素材です。起毛加工が施されてるんだって。コットンの柔らかな風合いとポリエステルの張り感が効いてる一本。大人世代におすすめの理由がいくつかあって、まずはウエストのバッグにゴムが入っていること。なのにフロントからのシルエットを見てよ。ハイウエストでセンタープレス入り、綺麗なストレートシルエット。チノパンってどうしてもカジュアル色強めなアイテムだしメンズライクでもあるでしょ。ほんの数年前までは普通に着られてきたのに、あれなんか似合わなくなってるって違和感を持つアイテムの一つだと思っているんです。でもその違和感が出てくる部分をしっかりカバーしてくれて足長効果もあって綺麗に見せてくれるなんて本当にあなた優秀。あとこれね1万円以下なんですよ。価格が安くなればなるほど色の出方って結構難ありのものも多いじゃない？わかります？特にキャメル系ベージュ系は変なくすみが強かったり肌着感が強いカラーが多かったり。でもさ、このキャメルの色味どう？絶妙じゃない？めっちゃいい色。秋にはやっぱりスウェットとシャツを合わせて大人のトラッドスタイルいかがでしょうか？私には欠かせないカジュアルスタイルです。そしてパールのネックレスで品をプラスするのも忘れずに。スウェットをコンブレに変えるだけでガラッと印象変わります。インナーのシャツもそのままです。スウェットが苦手な方や正統派コーデが好きな方は王道ですがこんなスタイルおすすめです。もっとリラックススタイルでまとめたい時にやっぱりおすすめなのがボーダートップス。先ほどニットスカートに合わせていたボーダーワイドスリーブロンティーを合わせました。ニットスカートの時はウエストインしてきていましたが、ひばりのないカジュアルスタイルにまとめるならウエストアウトがおすすめ。ただ着丈も割としっかりあるタイプなので小柄さんの場合は特にどこかに抜け感を出さないとバランスが難しいので要注意。袖をロールアップして手首を見せてあげるのが手っ取り早くておすすめです。あとは上半身の高めの位置にポイントが来るように顔周りに大ぶりのアクセサリーを持ってきたりメガネをかけたり首元にスカーフを足してみたりすることで全身のバランスが変わりますので、そのあたりはお好みで調整。ロールアップしてもズルズル落ちてくるんですけどという方はこんな風にギュッとつまんで一通りしてからぐるっと巻いてあげるとズルズル落ちてこないので試してみてね。ネイビーやブルー系のボーダーだとマリンなイメージが強く出ますがブラックのボーダーなのでスタイリング次第でかっこよくも着られるし
し、リラックススタイルにももちろん OK だし、着こなしの幅が広い1枚です。ということで今回はクリーコンフォルトの秋の新作アイテムを使った大人カジュアルコーデをご紹介しましたが、いかがだったでしょうか。オープニングでも話した通り、今日ご紹介したアイテムは全て1万円以下で購入できるアイテムばかり。クリーコンフォルトは高見えするビジュアルでありながらコスパが効いた価格設定が魅力のブランド。私たち40代をはじめ大人の女性にこそおすすめできるブランドですので、気になるアイテムがありましたらぜひ概要欄からチェックしてみてね。それでは今日も最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録、通知設定もよろしくお願いいたします。それでは皆さん、今日も明日も元気にいってらっしゃい。南原風がお送りしました。